今日は島を散歩してみようと思い立ち、バスに乗りました。路線バスで瀬戸大橋を渡れるなんて、なんだか贅沢な気分ですね。目指したのは吉島。バスは吉島パーキングエリアを通り過ぎ、島の中へ進んでいきます。島の皆さんが住んでいる一帯は一般車両が進入できないんですよね。島の中へは路線バスでないとたどり着けません。とりあえず吉島小学校前のバス停で降りてみることにしました。ありがとうございます。吉島小学校前といっても、もう小学校はなくなっているみたいですね。そばの高台から眺めてみると、瀬戸大橋の存在感に驚かされます。まるで SF 映画のよう。少し歩いて集落に降りてみました。昔ながらの街並みが広がっていますね。狭い路地に石垣があるのは島ならではという感じがします。そして突然現れる瀬戸大橋、これ結構びっくりしますよね。少し歩いただけでも写真映えしそうな場所がたくさんありました。ちゃんとしたカメラを持ってくればよかったな。あそこにいるのは島の方かな。すみません。少し歩いてみたんですが、瀬戸大橋をこんな間近に見れるなんて知りませんでした。歩けてな、この橋な。できた当時は皆さんびっくりされたんでしょうね。いや、最初はこの工事にも参加しとったけどね。まさか建設に参加されていたとは。お話を聞くと元船乗りだったのだとか。ちなみに島の自慢はやはりあの有名な鍋島灯台なんだそうです。眺めたら三つ子島が見えるやん。三つ子島と橋桁のな、灯台が見えて、ええとこや。あそこぐらいじゃわ。あれな、昔はな、宿舎があったんや。ほんで西洋地域にこう石でこう、あれが石でな、石引いてな、ほんま綺麗なとこだった。こんなとこあるんだ思うて。石でな、見えかごで。ありがとうございました。鍋島灯台を必ず見て帰ります。吉島小学校前から10分ほど山を越えて歩いてきました。ここは島の東側になるのかな。正面に見える島は小与島のようです。調べてみると、古くから採石で栄えた島で、2020年時点で1世帯のみが暮らしているそうです。長い堤防に沿ってさらに歩いていくと、小さな花壇を発見しました。綺麗に手入れされていますね。花を見ながらちょっと休憩。お、バス停が見えてきました。大津のバス停。ここは港のようですね。道を尋ねようと地元の方に話しかけてみると、昔の島のことをたくさん教えてくれました。ここまでは私は子供の時はこの家半分ぐらいはな港だった。ここへ人が引いたらな、ここを立てば言うてな、船を干上がらして傾けて下から燃やして
ほんで苔の毛とってもやってな、ほんでしよったん両船やがな。この方は辻岡忠治さん、船作りの名人として有名だったそうです。伊勢まで行ってちょっと勉強してきてな、弟と二人やあのこっちに行くとだいぶ歩いて下ろすと、あのでよな50トン船をな300万で作ってな、ほんでもう一つ大きなやつをな70トンぐらい積むんだろうな作ったんですよ。辻岡さんは船の模型も見せてくれました。この模型息子さんが作ったんだそう。息子がな身も見えないでな、ほんで作ったんだ。ほんでよそらず船作ったらな天満船員でこういうこんまい船を乗りする船にやがってこれ約束しとっても作ってくれん。わしらもう全部こう船作ったんだ。これは機械船だけどな、もうこんなんも作ったんですよ。わしがほんだん息子が見て作ったんです。親子揃って名人の地ですね。なんかやれないけどな、うん、でここへ石をいっぱい積んでな、あのデルクでな積んでぐわっと振られてちょっと一気に石を落としちゃったんです。これデック船員でなよう流行ったんですよ。何気なく話しかけてみた辻岡さんが船作りの名人とは、親切にお話までしていただいて感謝しかありません。大きな小屋があるのは造船所です。あれを私が作ったんです。造船所瀬戸橋がかかるときにな、その資材余ったやつもな、もういらん、ほんだらもらうわいってもろってな、ほいで自分があそこあれ家建ったんですよ。鉄でだけ船もな、これもうちの息子の船やけど、船を選定でやっぱりその建て前とこないけんな、トロッコに入れてあの置いて伸ばしてきれいに洗ってペンキ塗りしたりするわけ、いまだにしようんです。それを造船所まで手作りとは驚きました。こんな出会いが吉間にはあるんですね。辻岡さんに別れを告げ道なりに進むと、造船所前というバス停が。辻岡さん、思ったよりもすごい人だったみたいです。さて、灯台がある鍋島を目指しましょうか。今日のゴールはもうすぐです。途中で面白いバス停を発見しました。これは船をそのまま待合にしているようですね。この場所、地元のニュースで見たことがありました。瀬戸内国際芸術祭の時に宇宙飛行士がベンチに座っていたんじゃなかったかな。次の瀬戸芸は2025年みたいですね。吉間がまた会場になったら来なくちゃな。バスを降りて1時間ほど、島をぐるっと半周して鍋島に渡る堤防に到着しました。本来であれば島には入れないのですが、ラッキーなことに当面の間は一般開放されているとのこと。灯台を間近に見れるチャンスです。おお、これが鍋島灯台ですか。全体が真っ白で輝いて見えますね。この鍋島灯台は2022年の12月に国の重要文化財に指定されました。ものの本によれば高さはおよそ10メートル、兵庫の開港に合わせ英国人技師リチャード・ヘンリー・ブライトンが1868年に立地から建設まで主導したそうです。日本で最初の洋式灯台で、非常に高い歴史的価値がある瀬戸内の宝です。
鍋島の高台から海の安全を150年以上も見守り続けてきたんですね。いやー、今回は歴史を感じる散歩になりました。次はどこへ行こうかな。